クラブツーリズム。皆さんこんにちは。お時間になりましたので、イギリス旅行説明会開始をさせていただきます。本日はお忙しい中、クラブツーリズムイギリス旅行説明会ご来場いただきまして誠にありがとうございます。本日私ご案内させていただきますのが、イギリス方面担当しております久松亜美と申します。ヨーロッパ旅行センター2006年に入社して以来、ずっとヨーロッパを担当させていただいておりまして、イギリスも大好きな国の一つでございます。ぜひ、せっかく皆様本日お越しいただきましたので、イギリスの魅力をお伝えできればと思いますし、ぜひぜひ今後イギリスの旅行をご参加いただけることを心よりお待ちしております。本日は時間としては約1時間ほどの会となりますけれども、どうぞよろしくお願い申し上げます。では本日の流れにつきましてですけれども、第1部から第4部まで予定をさせていただいております。まず、イギリスってどんな国ということで、基本情報、ジェネラルインフォメーション、旅行するにあたって必要な情報を皆様にお話をさせていただきます。すでに今回お申し込みいただいている方もたくさんいらっしゃいますし、今ご検討いただいている方もいらっしゃると思うんですけれども、多くの方がいつ行くのが一番いいんだろうってやっぱり思われると思います。まあ、そういった方につきまして、シーズンと、あとはすでにご旅行申し込み済みの方はそろそろ準備という方も中にはいらっしゃるかと思いますので、お持ち物などについてお話をさせていただきます。そして第3部といたしまして、おすすめツアー、これからどのコースに申し込もうかなとお考えになっている方いらっしゃるかと思いますので、各コースの特徴だったりとか、まあ、こういうことを考えている方はこういうコースがおすすめですよということで、おすすめツアーのご案内を約25分ほどさせていただきます。そこで全体の回としては終了とさせていただきまして、最後に個別のご質問だったり、お申し込みのお手続きだったりということで、お時間をお取りしております。本日ありがたいことに満席となっておりまして、少々手詰まで恐縮ではございますけれども、このようなスケジュールで進めてまいります。また、お座席の上に資料をいくつか置かせていただいておりますので、そちらも会の中でちょっと本当に手詰まで申し訳ないんですけれども、見ていただきながら聞いていただければと思います。まずはイギリス旅行説明会という冊子となっているものですね。こちらにつきましては、パンフレットのコピーを入れさせていただいているんですけれども、一部まだ世に出ていないパンフレットを皆様に先行して見ていただくべく印刷をさせていただいております。弊社のクラブツーリズム海外のパンフレット月に2回発行しているんですけれども、今お出ししているのが3月15日発行号まで、皆様のせっかく来ていただいたので、まあ、来場特典として先行でお見せするものとしては、4月3日に発行するパンフレットの一部コースを載せておりますので、ちょっとまだ見たことない紙面だなとか、出発日新しく出てるなというようなところもいくつかあるかと思いますので、こちらのパンフレットをご参照いただければと思います。で、実際の空席状況とか最高状況ってどうなのという時に見ていただくものといたしましては、こちらイギリスおすすめコース最高状況という、ちょっと大きなパンフレットで 2つ折りにさせていただいているもので、いくつかこれからコースのご紹介もいたしますけれども、その出発日が最高決定しているのか、もしくは最高決定していて残席があるのかないのかということ、2日ほど前の情報にどうしてもなってしまうので、リアルタイムではないんですけれども、皆様に、見ていただくべくご準備させていただいております。失礼しました。で、コースのラインナップ、まあ、そのコースにどういう観光地が入っているのかなとか、どういう特徴なんだろうということは、クラブツーリズムイギリスツアーラインナップに1枚にまとめておりますので、そちらも合わせて、コース選びに迷われている方はご参照いただければと思います。そしてですね、後ほどまた皆様に書いていただければなと思うんですけれども、旅行予約申し込み書、もしくはすでに申し込みいただいている方につきましても、ご旅行はお済みでしょうかという、ご予約はお済みでしょうかという青い欄に書いていただければ、本日せっかく来ていただいておりますので、お申し込み済みの方、そして本日お申し込みいただいた方には、旅行に役立つ抽選会を実施しておりますので、ぜひ抽選も、会が終わりましたら楽しんでいただければと思います。
上が資料となるんですけれども、何か過不足ある方いらっしゃいますか？このパンフレット入ってないという方いらっしゃいましたら、後ろのスタッフ、参りますので、はい、おっしゃっていただければと思います。大丈夫でしょうか？ありがとうございます。では、まず、本編入ってまいりますけれども、基本情報につきましてお話をさせていただきます。皆さん、イギリスって聞いてどんなイメージありますでしょうか？行かれたことあるよという方ってどれぐらいいらっしゃいますか？結構いらっしゃいますね。ありがとうございます。やっぱりイギリスは初めての方ももちろんなんですけれども、2回目、3回目行っても常に新しい発見がある素敵な国でございます。結構思ったより行ったことあるよという方がいらっしゃいましてびっくりしましたけれども、イギリスというとやっぱりダブルデッカーバスなんかが結構パッと思い浮かぶんじゃないかなと思います。2階建てバスだったり、ビッグベンだったり、最近テムズ川沿いの国会議事堂の隣にあるビッグベンがずっともう7年ぐらいですかね、修復しておりまして、ずっと足場が組まれていて、せっかく行っていただいてもいい写真が撮れなかったというのがずっと続いてたんですけれども、ちょうどコロナ明けの昨年、足場が撮れまして、今これから行かれる皆様は綺麗な写真撮っていただけますので、楽しみにしていただければと思います。あとは衛兵交代なんかも結構ね、イメージにあるんじゃないかなというふうに思います。いろんなイギリス王室のニュースなんかもよく流れてきますので、割と日本の皆様にとっては身近な国なんじゃないかなというふうに思います。して、イギリス、久しぶりに海外旅行行かれるって方も結構多いんじゃないかと思います。コロナ禍中、なかなか行くことができず、2年から3年ぶりに海外旅行行かれるという方は、今、海外の入国規制ってどうなってるんだろうと思ってる方も中にはいらっしゃるかもしれません。イギリスにつきましては、今全ヨーロッパ基本的には同じなんですけれども、観光目的でございましたら制限なしで何も書類を用意していただくことなく入国していただくことができます。で、今日はね、やっぱちょっと花粉がたくさん飛んでるので皆様マスクされてる方も多いのかなというふうに思うんですけれども、イギリス国内コロナが理由でマスクしてる方っていうのはもうほぼ見かけることができないぐらい、もう一般的なコロナ禍前の状況に戻っているということでお考えいただければと思います。そして、そういった中でもですね、やっぱりどの海外に行かれる際にも、海外旅行保険のご加入というのは、いずれの皆様にもお願いをさせていただいております。もちろんコロナでっていうことはもう今、ほとんど皆様考えられないと思うんですけれども、やっぱり事故だったり、転倒だったり、盗難だったりっていうのは、残念ながらどの国でも起こりますので、ご旅行をご予約いただいた後には、海外旅行保険のご加入もぜひご検討いただきますようにお願いいたします。プロブツーリズムでは東京海上日動の保険と提携してご案内パンフレットも送らせていただいております。こちらにつきましては、旅行をお申し込みいただいた後、最初にお送りするパンフレットに同封しておりますので、ぜひご参照をお願いいたします。はい、では、イギリスに、お話を戻してまいります。まず、トラベルインフォメーション基本情報でございますけれども、時差につきまして、今現在、これからじゃあイギリスに行かれますという方は、日本より9時間遅れということになります。ただ、他のヨーロッパの国同様、イギリスもサマータイムを実施しておりまして、ちょうどもう間もなくですね、3月28日以降、イギリスに行かれる方についてはサマータイム導入時でございますので、日本との時差は8時間ということになります。もう純粋にですね、日本のお時間から8時間だったり9時間だったりを差し引いた時間がイギリスの現地時間ということで、比較的簡単に計算はしていただけるのかなというふうに思います。そして、通貨です。やはりヨーロッパほとんどの国がユーロを導入しておりますけれども、イギリスはポンドです。今、笑われた方いらっしゃいますよね。どんだけ上がっていくんだということで、もう今、イギリス1ポンドがですね、もうほぼ190円ですね。半年ぐらい前までは180円ぐらいだったんですけど、どんどんちょっとやっぱり上がってる状態にはなります。どうしてもイギリス、もともとちょっと物価は高めです。日本よりも高いんですけれども、円安とポンド高というところがございますので、ちょっと今ポンドは高めになりますが、月によってもちろん変動してまいりますので、皆様行かれる際には、最終の旅のご案内状、旅のしおりに今度の日本円換算額記載させていただいておりますので、ご確認いただければと思います。
あとよくいただく質問で、ユーロ持ってるんだけど街中で使えるのとか、アメリカドルってそのまま使えるのというご質問をいただくんですけれども、ロンドンをはじめ街中では一切ポンド以外は使うことはできません。もちろんクレジットカードは大丈夫なんですけれども、ユーロやアメリカドルが使えるのは国際空港、ロンドンヒースロー空港のみということになりますので、まあ、お持ちであって空港で買い物をされたいという方は持ってきていただいてもいいんですけれども、旅行中のレストランだったりホテル、街中では一切使うことできませんのでご注意くださいませ。じゃあ、ポンド、一体どこで入手すればいいのということなんですけれども、今、弊社でお出ししております、イギリスのコースにつきましては、ちょっと特殊なコースを除いて、基本的にはすべて羽田発着となってます。まあ、特にね、都内にお住まいの方は、参加しやすいのかなと思うんですが、羽田空港の両替所で、日本円からイギリスポンドに両替していただくことできますので、大変便利かなと思います。出発前に、両替する時間の余裕あるの？ということで、ご質問もよくいただくんですけれども、十分ございます。添乗員の受付の前にしていただいてもいいですし、添乗員の受付後、出国までの間にご自身でしていただくお時間十分ございますので、あらかじめご了解いただかなくても、出発当日、日本円から羽田空港の両替所で、イギリスポンドにご両替をしていただければと思います。じゃあ、一体どれぐらいの目安すればいいのということなんですが、もうこれは正直結構お客様によって全然変わってきます。お土産どれぐらい現金で買われるかだったりとか、レストランでどれぐらいビール飲まれるかだったりによって変わってくるんですけれども、まあ、平均すると1日約3000円程度を、イギリスポンドにご両替していただくのがいいかなと思います。とはいえ、やっぱりほとんどのコースでロンドンで自由行動ございますし、お土産なんかも買われるっていう方、3000円じゃ到底ちょっと足りませんので、そういった時には国際クレジットカードとの併用がおすすめでございます。で、この国際クレジットカードってわざわざ書かせていただきましたのは、一部のお店ではどうしても JCB と、あとアメックス、アメリカンエキスプレス、この2つが使えないことがあります。皆さんお持ちいただくクレジットカードとしては、ビザかマスター。ビザカードかマスターカードであれば使えないお店ってほとんどございませんので、この2つのカードをお持ちいただくことをお勧めいたします。で、カードをお持ちいただく際には4桁のピンコードですね。こちらが大体必要になります。署名じゃなくてピンコードで決済する場合がほとんどですので、必ず確認をしてお持ちくださいませ。で、まあ、現金として必要なものとしては、チップなんかがあるんですけれども、まあ、こちらについても、まあ、本当にお気持ち、強制ではなく、小銭があればというような、気持ちで大丈夫でございます。枕チップとしては、お一人一泊、一つの枕につき1ポンドということになります。なので、2連泊だったら、チェックアウトの日に2ポンド置いていただく。ただ、これも小銭がないって方も結構いらっしゃるので、本当にあればということで、お気持ちで結構でございます。で、自由行動の際、レストランとか、タクシーご利用いただく方もいらっしゃると思うんですけれども、こちらは現金じゃなくてもカードでも大丈夫ですが、提示された金額の10%から15%ぐらい、もしくはまあ切り上げで、決済していただければと思いますので、覚えておいていただければと思います。あと、お水なんですけれども、まあ、イギリス、特に衛生的に何か問題があるわけではございませんので、水道水飲用可能でございます。ただ日本と違ってどうしても硬水となりまして、日本は柔らかい水と書いて軟水なんですけれども、イギリス、他のヨーロッパ同様硬水でございまして、それ何が違うかって、石灰分を結構多く含んでいるので、ちょっと日頃からお腹弱いなとか心配だなという方は、まあ、水道水はご遠慮いただきまして、ミネラルウォーターご購入いただければと思います。で、お水なんかは基本的にいろんなちっちゃなお店だったりスーパーマーケットだったり、もしくはトイレ休憩で立ち寄りをいたします。ガソリンスタンドだったりでご購入可能でございますので、お水に困るということはないかと思います。ただ、まあ、そうですね、最初にスーツケースにお水入れていただく分には全く問題ございませんので、最初の夜の分とか、最初着いてからすぐにちょっと飲みたいなという方は、スーツケースにペットボトル1本分ぐらい持ってきていただければ、そのまま開けてお飲みいただくこともできます。重量制限だけ気をつけていただければ、スーツケースにお水をペットボトルのお水入れていただく分には全く問題ございません。 そして、先ほども少しだけ触れましたけれども、イギリスの出入国手続きでございます。イギリスは、そうですね、10年ぐらい前まで出入国カードが実はまだ残ってました。必要だったんですけれども、今は不要となっております。
もちろんビザも必要ございませんし、コロナ関連の書類も必要ないので、皆様はパスポートだけお持ちいただければ、イギリスに渡航することができます。で、イギリスのパスポートの残存有効期間でございますけれども、まあ、滞在日数以上というのがイギリスの国として決められているものでございますが、ただですね、やっぱりどうしてもパスポート盗難、紛失というのがございまして、そういった時に残存期間が限りなく短かったりとか、6ヶ月以上ないとすぐに再発行の手続きができないという事例が過去ございましたので、これはクラブツーリズムとして、どの渡航先に行く場合でも残存期間6ヶ月、というのを推奨させていただいております。イギリスの国としては滞在日数以上でございますけれども、クラブツーリズムとしては6ヶ月以上の残存期間というのをお勧めしております。コロナ禍でですね、しばらくパスポート使ってなかった、どれぐらい自分の有効期限がいつだったかなってパッとわからない方多いと思うんですけれども、必ずパスポートの有効期限は確認しておいていただきますようにお願いいたします。では、第2部、シーズンとお持ち物などについてということでお話を進めてまいります。まず、イギリスの気候でございますけれども、日本と同じサイクルの四季でございます。ちょっとね、南半球とかだと日本が夏の時冬だったり、ちょっとこう想像しにくいなと思われるかと思うんですけれども、イギリスはもちろん北半球にございますので、日本と同じサイクルで四季なので、これからイギリスは春めいてきまして、日本で、まあ、例えば6月、梅雨の時期なんかは、まあ、向こうは梅雨はありませんけれども、だんだん夏めいてくるといったように、考え、想像しやすいかなというふうに思います。で、まずイギリスの春についてなんですけれども、暖かくなり始めるのは日本よりちょっと遅いかなというところでございます。大体3月下旬から、まあ、5月中旬ぐらいまでが、まあ、春めいてくるかなというところでございまして、ちょっとゴールデンウィークぐらいになると、日本の気候に追いつきますけれども、ちょっと暖かくなるのは日本より遅めとなります。なので、日本の桜は、まあ、今年はちょっとね、異常に早いんですけれども、そろそろ咲き始めますけれども、まあ、イギリスでも桜を見ることは一部の公園でできますけれども、だいたい咲いてくるの4月中旬以降かなというところで、まあ、だいたい想像つくかなと思います。これぐらいの時期でございましたら、まだまだ気温は高くはないので、外のアウター、まあ、今日お召しになっていただいているものよりもう少し暖かいものがもしかしたら必要かなというふうに思います。で、5月入りますと申し上げました通り、日本の春同様、トレンチコートとか、そういったもので、ご対応可能でございます。で、次に、夏なんですけれども、イギリスのベストシーズンはいつってよく聞かれるんですけれども、お客様に一番人気のある季節というのはやっぱり6月になります。で、これは季節的なものっていうのも一つあるんですけれども、やっぱりイギリスイコールイングリッシュガーデンっていうイメージもあると思うんですけれども、6月頃にイギリスのバラが綺麗に咲くということもありますし、あとは暑すぎず寒すぎずというところで、まあ、6月、7月あたりの出発日が1年を通して結構人気かなというふうに思います。ただそれ以外の時期が良くないというわけではありませんので、それぞれ皆様のご都合も鑑みて出発日決めていただければなと思います。で、6月から8月につきましては、朝晩を除きまして、まあ、大体、日中日が差していれば半袖で過ごすこともできます。もうほとんど日本と同じぐらいの気候と考えていただければと思います。ただちょっと、まあそうですね、湿気が低くって、日差しが強いかなというふうに思いますので、特に7月、8月の真夏の時期なんかは、日よけのお帽子とか、女性の方であれば日焼け止めだったりサングラスだったりというのを必須ではありませんけれども、お持ちいただくのがよろしいのかなというふうに思います。で、最近、まあ温暖化というところもありまして、日本も7月、8月びっくりするぐらい暑くなる年もありますけれども、イギリスも同様です。以前であれば、まあ、エアコンなくても、夜になれば、ロンドンであればお休みいただけたりするんですけれども、最近はどうもやっぱり暑い傾向にあるかなというふうに思います。ただ日本よりも湿気が少ないと申しましたので、もちろん梅雨もありませんし、一歩日陰に入ると割とひんやりしていて、日本よりは過ごしやすいかなというふうに思います。で、続いて秋ですね。9月から11月頃。まあ、9月も上旬であればまだまだ夏の気候でございますけれども、9月下旬頃から日本よりも早くちょっと寒くなります。ちょっと涼しくなります。
なので、もう10月中旬ぐらいになると、割と厚めのアウター、上着が必要となってまいります。で、この秋、何がいいかっていうと、やっぱり暑すぎないっていうところと、観光客もヨーロッパのバケーションシーズンってやっぱ7月、8月なので、どこに行ってもすごい人なんですね。そういったところを避けて、9月から10月も、多分1年で2番目にお申し込みが多い時期でございます。で、この時期、9月下旬から10月中旬ぐらいに行かれますと、ヨーロッパだ、あ、日本だと結構紅葉が、まあ、11月ぐらいに始まると思うんですけれども、イギリスは黄葉、黄色い葉っぱと書いて黄葉ですね。ロンドンのハイドパークなんかも結構自由行動の時に行かれたいという方いらっしゃるんですけれども、そういったところで見ていただいたりとか、あとコッツウォルズの向かうまでの道中、黄葉の並木が綺麗だったりということで、また春や夏とは違った楽しみ方ができるのが秋でございます。そして冬ですね。まだ今年の年末年始とか来年考えるのはちょっと早いかなと思って、てる方も多いと思うんですけれども、今年の年末年始めちゃくちゃ日取りいいの皆さんご存知でしょうか。お仕事されてる方はもうチェックされてるかもしれませんけれども、結構お仕事を休まなくても、暦的にお休みが連休が続いている日取りとなっておりますので、まあ、もし冬考えられてる方なんかは、まあ、年末年始もちょっとチェックしていただければと思うんですけれども、まあ、冬で一番いいところとしては、やっぱりクリスマスのイルミネーションですね。大変綺麗でございます。ロンドン市内お買い物できるところたくさんあるんですけれども、この間って言いますか、まあそうですね、去年の年末ぐらいですけれども、ちょうどニュースでフォートナム・メイソンってイギリスの紅茶のメーカーがあるんですけれども、そこの、お店の壁がプロジェクションマッピング、アドベントカレンダーみたいになっていて、もうその辺見に行くだけでも結構価値あるなというふうに思ったんですけれども、それぐらい、イギリスの冬のシーズン、特にクリスマス前後につきましては大変イルミネーションが美しい季節でございます。まあ、そうですね、今日ここにいらっしゃる方ほとんど、まあ6月ぐらいから8月ぐらいを狙われてるんじゃないかなとは思うんですけれども、じゃあ情報としてお伝えをしておきます。 はい、ではどんな服装でいけばいいのかというところなんですけれども、まあ、もう当然のことながらですけれども、動きやすい服装と歩き慣れた靴ということになります。イギリス、ロンドンなんかだと、一つの観光地でバスを降りて、またバスに乗ってということになりますけれども、その他コッツウォルズだったりとか、まあ、例えばエジンバラなんかもそうなんですけれども、結構一つの場所に、バスを降りたら、もうバスに、乗るのが2時間後、2時間半後ということがよくあります。まあ、その間ずっと歩き続けるというわけではないんですけれども、もちろん写真を撮っていただいたり、ガイドさんの話を聞いたりといったような時間になりますが、とにかくバスに乗って座ることはできない、イコール歩き慣れた、履き慣れた靴というのが必須となります。かつ下、足元がコンクリート舗装ではなくて石畳の場合が多いので、つまずきやすかったりしますので、必ず、まあ、女性の方、ハイヒールで来られる方いらっしゃらないとは思いますけれども、歩き慣れたぺったんこの靴で来ていただくようにお願いいたします。で、特に季節の変わり目ですね。4月、5月、あとはまあ9月、10月なんかは、日本とはちょっと気候が、気温が違ったりしますので、重ね着で調整できる服装。暑ければ脱いで半袖になっていただく、寒ければ上着を羽織って長袖とか、あとストールとかマフラーとか、そういったものをですね、まあ、季節によってはお持ちいただければと思います。あとイギリス、治安は特に悪いわけではないんですけれども、どこに行ってもやっぱり日本人観光客っていうのは、甘い、緩いと思われがちでございまして、カバンはですね、斜め掛けにしていただいて、ね、こう、パッと開けられない、スリに開けられないような対策っていうのが必要になります。もちろんリュックでもいいんですけれども、リュックだともう気づいた時にやっぱ後ろのチャックが開いていたというのをウィンザー城でも聞いたことありますし、衛兵交代聞いていただい、見ていただいているバッキンガム宮殿前でもありますので、やっぱり斜め掛けで常に開封できるところが目で見れる範囲にあるようなカバンというのをお勧めしてます。で、そういったカバンには絶対にパスポートは入れないでください。パスポートはカバンではなくて服の中がもう鉄則です。もう、よく聞きます。やっぱ朝食なんかで、カバンを席に置いておいて、その間にも、そのカバンの中にはパスポートも貴重品も入っていて、ビュッフェで、朝食取りに行って帰ってきたらパスポートなかったとか、そのカバンがなかったっていうのは、やっぱりもう一年に数回は起きてますので、カバンの中には絶対にパスポート貴重品は入れない。
パスポートにつきましては、パスポートホルダーですね。次、書かせていただきました。首から下げるタイプでも、腰に巻くタイプでもいいんですけれども、とにかくカバンではなくて、体に身につけられるような状態で出発していただくようにお願いいたします。あと、何かあった時のために、パスポートホルダーとは別のところにパスポートのコピーを持ってきていただくこと。あと、洗面用具ですね。どうしても日本のホテルとか旅館と違いまして、歯ブラシとか、寝巻き、パジャマとかスリッパとかがホテルにない場合が多いですので、洗面用具、使い慣れたものをお持ちいただくということ。あとは常備薬。添乗員さん持ってるからいいんじゃないって思われる方いらっしゃるかもしれませんが、添乗員、絶対に個人的に市販薬であってもお客様にお薬を渡すという行為は禁止しておりますので、ご自身でお持ちいただくというところ。あとはイギリス、結構天気が変わりやすいです。雨具が必要でございます。雨具といってもですね、カッパでもいいですけれども、簡単な折りたたみ傘が一番手頃でいいんじゃないかと思いますが、こちら必ずどんなにお天気が良さそうでもお持ちください。あとは変換プラグ。日本とはプラグが異なりますので、こういったものもお持ちいただくようにお願いいたします。最近は Wi-Fi ルーターですね、レンタルされて持っていかれる方も多いと思います。弊社では JAL ABC という提携会社がございまして、そちらでご紹介、ご提供している Wi-Fi ルーターのご紹介をしておりまして、で、なくても大丈夫です。ホテルの中では Wi-Fi が無料で、基本的には使えますので大丈夫なんですけれども、移動中とか日中とか、頻繁にご家族と LINE したいとか、なんか SNS にアップしたいとか、そういったご要望があれば、ご自身でレンタルされてお持ちいただいてもよろしいんじゃないかと思います。い、ありがとうございます。それではもうそろそろ30分近く経ってまいりましたけれども、ここからがおすすめツアーと観光地のご紹介ということで、第3部に進んでまいります。ここからですね、具体的なツアーの紹介させていただきますので、お客様のご要望に沿って、パンフレットだったりとか、残席表だったりというのを一緒に、合わせてみていただきながら、お聞きいただければ幸いでございます。で、弊社でお申し込みいただいた後の流れなんですけれども、大体お申し込みいただいた後、1週間から10日ほどでご自宅に参加申し込み用紙だったり、お振込用紙、あとは確認用ご旅行パンフレットを送付させていただきまして、そこでお客様にお申し込み金のご入金と、あとお申し込み用紙のご返送、これはインターネットでお申し込みいただいた方にも全員様にお願いしているんですけれども、そちらのご返送をお願いしております。で、最高決定していれば全く問題なく必ず出発するということで予約は確定になるんですけれども、もしまだ最高未定の状況であれば、ご出発の遅くとも50日、45日から50日ほど前までに最高可否というのを判断させていただきます。残念ながら最小最高人員に達しなかったという場合には、お電話かメールにて最高中止のご連絡、これはないようにもちろん努めさせていただきますけれども、そういった可能性があります。で、最小最高人員以上のお申し込みであれば、もうすでに最高決定もたくさんお出ししておりますし、安心してご予定いただければと思います。なので、そうですね、できれば最高決定していて残席もあるお日にちというのをお選びいただくのが一番よろしいかなとは思いますけれども、そうではなくて、最近新しく出した新コースなんかもいくつかありまして、そういったものはこれからお申し込みいただけますので、ちょっとお話聞いていただきながら、コースを選んでいただければなと思います。で、選び方のアドバイスなんですけれども、いくつかあります。まずは当然のことながら旅行に行かれるわけでございますので、訪れたい観光地はどこなのかというところで、その訪れたい観光地って言われましてもということがあるかと思うんですけれども、今回のイギリスで申しますと、ロンドンとかコッツウォルズ地方といったようなイングランド、イギリスっていくつかの場所に分かれているんですけれども、イングランドだけを訪れるのか、それとも、エジンバラとかグラスゴーがありますスコットランドも含めるか、もしくは、もう少し、ちょっとマイナーなところではあるんですけれども、ウェールズという州もございます。サッカーとかラグビーなんかでも聞いたことあると思うんですけれども、スコットランドとウェールズをイングランドと組み合わせて訪れるか、ここがイギリスにとっては結構大きな選択の一つのポイントかなというふうに思います。イングランドだけを行くか、スコットランドやウェールズも一緒に行くか、ここがまず一つのポイントになります。で、次が利用予定航空会社でございます。
イギリスはありがたいことに羽田空港からいくつも航空会社が就航しております。まず、弊社の中で一番多く取り扱いがございますのが日本航空 JAL でございますね。やっぱり安心かなというふうに思います。安心安全の翼とも言われております日本航空を利用したコース。であとは、同じく日系でございます ANA。こちらはですね、取り扱いはコロナ禍を経て一時ゼロになっていたんですけども、ANA の方が団体グループ席っていうのはもう一切出しませんよってなっていたんですけれども、最近やっぱり弊社のイギリスのツアーの集客力っていうのをこう認めてくれたのかわからないんですけれども、ANA のコースも一部お出ししております。これ、どっちでももちろん、機内で日本語が使える安心の日系航空会社にはなりますけれども、それぞれ皆様マイレージなんかも貯めてらっしゃるかと思います。で、マイルにつきましても、日本航空も ANA も、それぞれ、ワンワールドとスターアライアンスのマイレージカードをお持ちの方は、団体運賃に基づきまして貯めていただくことができますので、そういった意味でも選んでいただくことができるかなと思います。で、もう一つ、羽田空港からイギリスの航空会社、ブリティッシュエアウェイズも就航しておりまして、こちらにつきましては、ブリティッシュエアウェイズ、やっぱりイギリスの航空会社なので、ロンドンまで行って、エジンバラだったり、グラスゴーだったりに、そのまま乗り継ぎができるというのが、一つの、メリットかなというふうに思います。そういったように、こう3社、たくさん、羽田空港から飛んでおりますので、航空会社選びもツアー選びの一つのポイントにしていただけるかなというふうに思います。そしてですね、利用航空座席、こちらも組み合わせて考えていただければと思います。通常のエコノミークラスで大丈夫という方いらっしゃると思いますし、ちょっとビジネスクラスは高すぎるけど、ワンランク上の座席クラスで行きたいなという方は、プレミアムエコノミークラスも、特にブリティッシュエアウェイズでしたら、割と取りやすい、お手配しやすいかなというふうに思います。日本航空のですね、プレミアムエコノミークラスについては、今1つおだ、あ、2つお出ししているコースはもうあいにく全部満席となってまして、通常コースへのリクエストというのも一部のコースではできますけれども、深夜便を利用しているものについては、コースによってはお受けできない、搭載してないという場合もありますので、ちょっとこちらはスタッフに確認していただければと思います。で、最近やっぱり一番と言ってもいいぐらい人気がある、かつお取りしにくいというのがビジネスクラスです。どうしてもビジネスクラス、キャパシティが少ない、座席数自体が少ないのに対してお客様の需要というのがすごく最近高いです。というのもやっぱり飛行時間が伸びたっていうのもちょっとあるのかなというふうに思います。もともとロシア・ウクライナ戦争始まる前についてはイギリスまで12時間ぐらいで飛行時間直行便で行けましたけれども、今ロシア上空を飛ぶことができず、よりさらに北側、北極ルートだったりとか、風向きによってはモンゴリアンルートということで、モンゴルの上なんかを飛んでいくんですけれども、やっぱプラス2時間、1時間半から2時間ぐらい余分にかかりますので、13時間半程度は、どうしてもイギリス行くのに直行便であってもかかりますので、そういった理由もあってビジネスクラス人気なのかなというふうに思います。今ですね、ワンランク上のプレミアムステージというコースで、日本航空のビジネスクラスのコース8日間お出ししてるんですが、そちらについては今現在10月を除いて全て満席の状態でございまして、弊社としてもぜひビジネスクラスで行っていただきたいということで、それこそ ANA にビジネスクラスのお座席交渉して、7月以降お座席確保させていただきましたので、もしこの中でビジネスクラスでご検討されしたいなと思われている方は、イギリス8日間のコースの ANA 利用のコース、後でしっかり紹介いたしますけれども、ご参照いただければなというふうに思います。で、選び方のアドバイスに戻りますけれども、もう一つポイントとなるのが利用ホテルでございますね。こちらについてもよく、スーペリアクラスとか、デラックスクラスとか、いろんなクラス名書いてると思うんですけれども、弊社のクラスで申しますと、一般的な、ランクというのがスタンダードクラス。で、ワンランク上がスーペリアクラス。で、そのまた上がデラックスクラスというふうに分かれております。で、例えば全都市スーペリアクラスであれば、全宿泊のホテルがワンランク上のスーペリアクラスというふうにご認識いただければと思います。イギリス特有で申しますと、マナーハウスですね。こちら聞いたことある、名前ぐらいは聞いたことあるなという方いらっしゃると思うんですけれども、イギリスの貴族の館を改築したマナーハウスの宿泊が含まれている
るかどうか。やっぱりちょっとせっかくイギリスに行くので雰囲気のあるところに泊まりたいっていう方も多いと思うんですけれども、そういった方にぴったりでございます。マナーハウス、昔の領主だったり、貴族の館の改修なので、外側は割とそのまま残っていますが、中そのままだと結構不便かけちゃうので、そこは新しくリノベーションされておりまして、割と近代的な作りにはなってますけれども、このマナーハウスの宿泊が含まれているかどうかっていうのも旅のを選んでいただくポイントになっているかなと思います。あとはロンドンで自由行動。これはもう皆様、あれしたい、これしたい、あそこに行きたいっていろいろあると思うんですけれども、やっぱりロンドンのホテルが公共交通機関、徒歩圏内かどうか、これは結構大事でございます。基本的にはほぼ公共交通機関、徒歩圏内で皆様にご案内しておりますけれども、こちらがないと、やっぱり、ホテルからタクシーじゃないと外に行けないってなると、どうしてもご不便かと思いますので、そういったところを、お選びいただくコースでチェックしていただければなというふうに思います。あとは、自由行動のお時間ですね。ロンドンでしたいことということでも申し上げましたけれども、それがだいたい1日ぐらいかかるのか、それとも、2、3時間あれば足りるのかというところも、考えていただければと思うんですけれども、だいたい2時間ぐらいの自由行動であれば、市内の観光地1カ所とお土産店ぐらいは行けるかなと思います。で、半日の自由行動であると、2、3カ所頑張れば行けますし、お土産屋さんももちろん行けます。で、1日以上あるもの、コースによっては1日から1日半の自由行動をお取りしているものもありますけれども、ロンドンではない郊外まで観光、南イングランドとかね、そういったところにも行けたりしますので、ご自身でイギリスで自由行動があった時にしたいことから考えてコースを選ぶというのも一つのやり方かなというふうに思います。で、自由行動の楽しみ方としてはもちろん一番は事前計画です。ある程度行き方なんかは後からいくらでも調べられますので、こういうことをしたいっていうのはもうお客様それぞれによって違いますので、計画立てていただいて、あと地下鉄も、東京の地下鉄乗りこなせる方は全くロンドンの地下鉄問題ございません。大変わかりやすいです。地下鉄が便利です。あとは申し上げましたように、スリ対策をしっかりしていただければ自由行動を楽しんでいただけるかなというふうに思います。はい。こちらが以上6点、ですね、挙げさせていただいております。ご紹介してない食事内容だったり、人数限定。これもですね、やっぱり35名様で行くのか、16名様限定なのかで、やっぱり旅のゆとり度っていうのは全然違ってきますので、お選びいただいたコースが一体何名限定になってるのか、何も書いてない場合は、限定してないコースです。必ず人数限定しているコースは何名限定って書かせていただいてますので、こちらもチェックしていただければと思います。では、まずおすすめコース1といたしまして、コース番号 Y1100 というコースでございます。このカラーのパンフレットで言うと、めくっていただいた上でございます。Y1100 の951と書かせていただきました。こちらは人数としては28名様限定で、日本航空を利用した往復直行便、美しきイギリス周遊8日間となっております。で、もともと3月までの出発もございますけれども、4月出発以降、全都市1ランク上のスーペリアクラスにリニューアル、観光内容も少し変えさせていただいております。まず、ロンドン到着後なんですけれども、チェスターという町に移動いたしまして、チェスターはローマ時代から栄えた城塞都市となっております。主にここでは散策をしていただきまして、ショッピングだったり、街中のお写真撮っていただいたりというお時間をお取りしております。でですね、リバプール、イギリスでビートルズと思われる方も多いとは思うんですけれども、リバプールに参りまして、人気 UK ロックバンドゆかりの場所なんか、もしお時間等ございましたら、ジョン・レノンと一緒にお写真撮っていただいたりっていうこともできるかと思います。で、4月出発以降は特定の出発日を除きまして、ビートルズショップの立ち寄りも予定しておりますので、こちらもお買い物なんか割と行きたいってよくお客様に言われるんですけれども、していただけます。で、ホテルもですね、4人のビートルズ像というのがあるんですけれども、そこの徒歩圏内のホテルにリバプール2連泊ということでご案内をしております。そして、イギリス周遊コースとなっているんですけれども、このコースはイングランドだけを行きます。で、イングランドの一番北の方にあります世界遺産湖水地方にも終日かけてご案内させていただきます。で、湖水地方、のどかな自然が大変広がってございますけれども、やっぱりピーター・ラビットの世界ですよね。もう行かれると、あの辺からこうピーター・ラビット見てんじゃないかなと思うぐらい、のどかな風景広がっているんですけれども、ウィンダミア湖という湖がございまして、こちらが、ボーネスからレイクサイド
というところまで約40分ほどの遊覧クルーズ船もございます。で、10月出発まではイギリスらしさを感じていただけます英国風庭園のライダルマウントガーデンにもお立ち寄りをさせていただきます。そして、イギリス、絶対外せないのが、やっぱりコッツウォルズ地方だと思うんですけれども、かわいい村が集まっております、コッツウォルズ地方。現在、バイブリーとバートン・ザ・ウォーター、こちらのお二つの村にご案内をさせていただいております。まあ、蜂蜜色の村というふうに言われております、かわいらしい村が連なっている場所でございます。そして、翌日、二つの世界遺産に訪れます。まず一つ、バースですね。こちら、バスって英語で言うと、お風呂だと思うんですけれども、もともとお風呂の語源となったのがこのバースという町でございまして、温泉浴場なんかがあった場所でございますけれども、バースの散策と、あともう一つ世界遺産、ここもイギリスに行ったらなかなか外せないと思います、ストーンヘンジ、こちらの観光に参ります。まあ、世界七不思議の一つとも、まあ、諸説ありますけれども言われておりますけれども、やっぱり一生に一回は生で見られたいと思われている方多いんじゃないかなと思います。もちろんロンドンから個人で行くこともできますけど、結構離れてますし、バスだったり列車だったり乗り継いでいくのも大変なので、やっぱりグループ旅行で一緒に回ってしまうのが楽なのかなというふうに思います。以前はこのストーンヘンジは日本語ガイドのオーディオガイドが現地に行けばあったんですけれども、今すべて廃止となっておりまして、日本語のオーディオアプリを事前に日本にいるときにインストールしていただいて、で現地でその案内を聞くことができるっていうサービスがあるんですけれども、できる方はもちろんしていただいて、できない方、もしくはスマートフォンをお持ちじゃない方ももちろんいらっしゃると思いますので、そういった方は添乗員に通じて現地でご案内しますので、ご安心いただければと思いますが、インストールの仕方とか、そういったものについては出発前、もしくはお申し込み後に書類として皆様にお送りしてますので、ストーンヘンジはできる方はアプリケーションをダウンロードしていただくということをちょっと覚えておいていただければなというふうに思います。あとストーンヘンジですね、周りに遮るものがございませんで、大変風が強いです。夏でもこうビュンビュン吹いてまして、もうちょっと髪の毛とかぐちゃぐちゃになっちゃうんですけれども、まあ、ここは、特に春先とか秋以降行かれる方については結構寒いなと思われると思うので、まあ、風が強い場所ということで、暴風防寒対策していただければなというふうに思います。で、最後に訪れるのがロンドンに戻ってくるというような行程になっているんですけれども、もちろん大英博物館とかバッキンガム宮殿といった名所をご案内いたします。で、コロナ禍を経てですね、なかなか衛兵交代のスケジュールが決まっていなくって、一時期入れご案内していたんですけれども、ご案内ができなくなっておりましたが、今回もうスケジュールもある程度決まってまいりましたので、4月出発以降行かれる方につきましては、ロンドンの観光お昼前後に衛兵交代、バッキンガム宮殿の衛兵交代にもご案内をさせていただきます。ちょっと6月13日だけがスケジュール当たりませんので、そこだけ衛兵交代のご案内はございません。で、こちらが大英博物館ですね。個人でもちろん行くこともできるんですけど、やっぱりツアーで行くと日本語ガイドと一緒に行って、なかなかガイドブックを見ながら、こう、ものと照らし合わせてみるって大変だと思うんですけど、やっぱガイドさんのお話って面白いですよね。そういったお話聞きながら、大英博物館のご入場もしていただけます。そして、半日自由行動がこのコースではあるんですけれども、ロンドンの名所、それぞれ行かれたいところあれば行っていただくのもよしですけれども、もし特になんか予定もないなっていう方は、ハローズのデパートですね。こういったところで、お時間使っていただくのも結構おすすめでございます。テディベアでも有名でございますし、ショートブレッドとかお土産物ももちろんありますし、スーパーマーケットも備わっておりますので、なければ、時間もし何か、決まってないという方は、ハローズのデパートなんか使ってもらってもいいと思います。あと、ロンドン、イギリス、かなりカード、クレジットカード社会進んでおりまして、ロンドンの地下鉄と公共交通バスだと、タッチ決済に したクレジットカードがそのまま乗車券になります。もうそのカードさえ持っていればピッてすれば、スイカみたいに乗ることができて大変便利です。で、タッチ決済可能なカードかどうかっていうのはね、マークがついている、そのマークも皆様にお申し込み後にお送りする書類に入れておりますので、タッチ決済可能なビザカード、もしくはマスターカードを持ってきていただくと、公共交通機関、かなり便利に乗ることができます。切符を買わずにカードで勝手に決済ができますので、おすすめでございます。で、
イギリスについては、今、もう EU を離脱しているということをご存知だと思うんですけれども、EU 離脱と同時に、免税手続き制度が廃止されました。普通、海外に行くと、最後、免税手続きをして、キャッシュバック受けてから帰るって方が多いと思うんですけど、イギリスは免税制度ありませんので、そちらもご承知おきくださいませ。はい、こちらの Y1100 美しきイギリス周遊8日間のポイントをまとめました。コンパクトにイギリスの見どころを周遊できる。2都市2連泊、そして、4月出発以降は全都市スーペリアクラスで楽々。ロンドンで自由行動の時間、特にやっぱ1日欲しいっていう方でなければ、半日ぐらいあれば、ある程度自由に楽しむことはできるかなと思うので、半日自由行動。そして4月出発以降、バージョンもアップさせていただいてますよということで、おすすめのコースでございます。今ですね、6月13日出発、金曜日の時点で満席だったんですけど、どうにか日本航空に交渉して、4席だけ、さらに売ってもいいよということで席をもらっていて、確かですね、先にお申し込みいただいた、ツアーの、この会が始まる前にお申し込みいただいた方もいらっしゃるので、ちょっと6月13日、かなり残席少なくなってますけれども、よければご検討ください。その後、7月、9月、最高決定してます。で、あと、せっかく今日ですね、80名様を超えるお客様いらっしゃってまして、もうここはぜひお申し込みいただきたいということで、8月21日出発、今50万9千円でご案内してると思うんですが、こちら49万9千円にさせていただいたのと、あと9月10日と17日、51万9千円と書いてますけど、ここなんと2万円引きで49万9千円、こちらで、ご案内させていただきます。この後、ここで申し込まなくても、もう皆さんも平等にさせてはいただくんですが、今、ここで皆様にお話ししたのが初めて値下げのタイミングとなります。なので、ぜひ、このコース行かれたい方は、6月から9月の出発日、ご検討いただければと思います。はい、続きましてですね、プレミアムステージのコースご紹介します。ちょっと行ったり来たりになりますけど、1枚めくっていただきまして、連泊でゆったり巡るプレミアムなイギリス8日間というコース、こちらご紹介となります。で、このコースがですね、いわゆるプレミアムエコノミーとビジネスクラスで行くコース。で、プレミアムステージというのがワンランク上の、ブランドということでご案内しておりまして、人数様としては各種16名様限定、かなり少なめの連泊です。2泊ずつ、ロンドン2泊、スーペリアクラス。で、マンチェスターがデラックスクラス。デラックスクラスを使うコースはこのコースだけですね。こちらのコース。で、最後、ストラトフォーダーポンエボンが、マナーハウスに宿泊ということで、かなり宿泊場所にも、あと、ゆとりにもこだわったコースとなっております。で、いくつかコース番号があるんですけれども、日本航空のプレミアムエコノミービジネスクラスは、9月まで全て満席の状態。今、ご用意できるのが10月だけ。で、しかもちょっとまだ高いんじゃないかなというふうに思うんですよね。ここがまだ、航空会社の、料金が確定してないので、もうこの料金でしかご案内できないということになります。で、おすすめしたいのが ANA のビジネスクラスですね。この下の方にちょっと書かせていただきました。もうこれ追加設定なので最高決定してないだけでございまして、これから多分埋まってくるんじゃないかと思います。コース番号 Y1154 と書かせていただいております。これが ANA で行くビジネスクラス。日本航空のビジネスクラスの、航空スケジュールとほとんど変わらないので、行程はそのままでございます。ビジネスクラスで行かれたいという方は、こちら ANA のビジネスクラスのコース、ぜひご検討いただければと思います。こちらは7月出発以降、残席ございます。販売したばかりのコースでございます。で、コースとしては、やっぱりこのマナーハウスに2連泊するっていうのはなかなかございませんで、そちらもポイントかなと思いますし、あとは英国王室にこう接近できるというようなチャンスがございまして、1つはウェストミンスター寺院の入場。他のコースだと大体外から見るだけ、白い教会、外の外壁見るだけなんですけれども、ちょうどそうですね、エリザベス女王の、お葬式のお写真、中継なんかもここでされていたの、記憶に新しいんじゃないかなと思います。なので、そういったウェストミンスター寺院の入場観光ができるということと、あとは4月出発以降、こちらもちょっとリニューアルさせていただいておりまして、ロイヤルミューズという、こちらもバッキンガム宮殿内にある英国王室御用達の馬車だったりとか、装飾具が置いてある博物館に、博物館といっても、もう実際に王室が使っている場所なんですけれども、そちらにご案内、入場観光をして、ご案内させていただくという、ちょっとプレミアムな観光内容になっております。
リバプールにつきましては、先ほどのコースは外から、銅像を見たりとか、ビートルズショップと申しましたけれども、こちらのコースについては、ビートルズストーリーというビートルズに対しての博物館があるんですけれども、そちらに入場観光していただくことができます。あとは、イギリスといえばアフタヌーンティーというところもあると思うんですけれども、こちらのコースでは湖水地方でアフタヌーンティーのご昼食お召し上がりいただいております。でもちろん定番観光地、コッツウォルズ地方、バートン・ザ・ウォーターだったりとか、シェイクスピアの故郷ですね、ストラトフォード・アポン・エイボン、シェイクスピアの生家にもこのコースだと入場できますけれども、そういった散策があったりということで、イギリス、上級クラスで行きたい、ちょっといい旅したいという方は、こちらのコース、おすすめでございます。行程にゆとりがあるということで、ちょっとね、体力的に心配だなという方にもおすすめのコースとなっております。続きましてですね、今度はブリティッシュアウェイズ利用のコースで、スコットランドにも行くコースをご紹介します。で、今日、イギリス、2回目以上だよという方、いらっしゃるということなんですけど、1回目はロンドンしか行きませんでしたという方も、2回目以降、北の方のスコットランド行きたいという方も結構いらっしゃいます。で、コースとしては、表紙開いていただいたすぐ1ページ目ですね。Y1101 決定版いいとこ取りイギリス大周遊8日間というコースになるんですけれども、こちら、なんといっても、エジンバラから南へずっと降りてくる。で、スコットランドとイングランドはもちろん、ウェールズまで訪れることができるというところ。と、せっかく、スコットランドまで行くので、ございますので、エジンバラ市内で約3時間の自由行動があるということで、次行くなら絶対エジンバラも一緒に行きたいという方には、こちらのコースが大変おすすめでございます。イングランド周遊のコースが多い中で、このコースにつきましては、スコットランドまで行くというのがポイントとなっておりまして、エジンバラ、北のアテネとも言われておりますほど美しい街並みの場所でございます。ちょうどね、なかなか名前は言いづらいんですけれども、魔法映画ありますよね。魔法映画の、ね、舞台にも結構なっておりますので、そういった、何ですかね、お好きな方、映画お好きな方、シリーズお好きな方なんか、ぜひ行かれてみるといいんじゃないかなというふうに思います。で、こちら、エジンバラのシンボルであります、エジンバラ城ですね。急な崖の上に建てられた重厚感あるお城も入場観光でご案内いたします。で、ウェールズって一体何があるのかというと、世界遺産でもございます。コーンウィーという場所があるんですけれども、こちらもですね、なんて言ったらいいんですかね。ちょっと言っちゃいますと、ジブリ映画のですね、舞台にもなっている場所でございまして、かなりイギリスいろんな映画の舞台になってるんですが、コーンウィー城。こちらのご案内もさせていただきます。で、ボトナントガーデンという、イギリスを代表するガーデンもウェールズにあるんですけれども、そちらにも入場でご案内いたします。で、このコースのポイントも何といってもスコットランドとウェールズ、イングランド以外にも行けるという点。そして、エジンバラ、ちょっと出発日によってね、6月18日出発はグラスゴーになるんですけれども、と、この8日間の中でロンドンに2連泊が2回あるということで、やっぱ効率がいいんですよね。ぐるっと回るわけじゃないので、北から入ってずっと、一本道で行ってロンドンから出るということで、2都市2連泊が可能となっております。で、湖水地方、よりたっぷり楽しむということで、先ほどウィンダミア湖の、クルーズのお話はいたしましたけれども、その近くに蒸気機関車が湖水地方には走っておりますので、そちらの乗車も体験していただくことができます。こちらのコースで申しますとですね、結構お日にちによっては、席が少なくなっておりまして、もしかしてまだゴールデンウィークのご旅行を探されてるっていう方、もしいらっしゃいましたら、実はこのコース4月30日出発がまだ残席がありますので、ぜひ検討していただきたいのと、あとは、やっぱり6月が人気なんですよね。6月13日出発がもうほぼほぼ満席の状態。もし6月行かれたいっていうことでしたら、6月18日出発でしたらお席ございますので、ぜひご検討いただければと思います。で、その他のラインナップはちょっと軽くですね、こういうコースもありますよということをご紹介させていただきます。まず、今紹介したコース、全部実は8日間のコースとなります。で、お客様によっては8日間じゃちょっと短い、10日間以上は攻めていきたいという方いらっしゃるかと思います。で、日本航空もしくは、ANA でも設定させていただいております、イングランド14の地を巡る10日間というコース。あとは、ロンドンの自由行動、半日じゃ足りないよという方、このコースであれば1日半ございます。さっきのプレミアムなイギリス8日間のお隣にございます、Y1112 から4、
航空会社やクラスによって、コース番号が異なりますが、こちらが10日間で行くコースでご準備がございます。逆に8日間もお家を開けれないで、お休み取れないという方は、5日間のコースが1つございまして、この10日間のコースの下に、憧れのロンドンで気ままに街を歩き、5日間というコースございます。まあ、これは基本的にもうロンドンだけ行きたい。あとミュージカルがですね、ついてるっていうのが特徴かなというふうに思います。こちらが5日間で ANA で行くコースで、8月、9月が最高決定してございます。で、あとはお一人で行かれる方、最近増えてます。まあ、どうもやっぱコロナ禍を経てからですかね、誰かを誘いづらいとか、まあ、自分で気ままに行きたい、自分だけで予定を決めたいという方、お一人で行かれる方増えておりますけれども、お一人参加限定のコース、イギリスでも大変人気でございます。ちょっと戻っていただいて、開いていただいた、まあ、2ページ目になるんですかね。いいとこ取りイギリス周遊7日間。ちょっとこちらお一人のパンフレットを、お一人専用のパンフレットをコピーした関係で、お一人参加限定とはどこにも書いてないんですけれども、この Y1240 と Y1242 というコース、こちらが一人参加限定のコースでございます。2名様以上ではお申し込みいただけないコースとなっておりまして、コース番号違うのが Y の1240というのが日本航空を利用したコース。で、行程が、まあ、ちょっと、左見てもらうと、1日目、2日目、変更ございますけれども、観光内容は省いているものはございません。カットしておりませんで、Y1242、ブリティッシュアウェイズ利用コース。こちらもそれぞれ、最高が決定している出発日ございますので、ぜひご検討いただければ。まあ、ヨークだったりとか、あとは、まあ、個人でなかなか乗るのは勇気がいる列車移動だったり、っていうのが入っているコースとなっております。こちらがお一人参加限定のコースとなっております。で、もう一つですね、ちょっと入り口のところで良ければということでパンフレットをお渡ししたと思うんですけれども、もう一つ、ちょっと特殊なコースをご紹介させていただければと思います。皆様、こんにちは。クラブツリズムで、テーマをある旅を、担当しております、大場と申します。今回の皆様、イギリスに興味があるお客様ということで、こちらについてはですね、イギリスだけではなく全世界を取り扱っているんですけれども、このようなパンフレットをお作りしております。もっと知りたい世界の美ということで、まあ、美術だったり、建築だったり、あとお庭ですね、ガーデンだったりということで、テーマのある旅を、造成しております。少し見ていただくと、今ご紹介させていただいたコースよりも全体的にちょっとお値段はお高めにはなるんですけれども、まあ、講師の先生と一緒に巡ったり、現地の、案内人の方と巡ったり、そして、人数も少なかったりということで、少しですね、一歩こだわった、一歩他の人の、知らないところを旅してみたいというお客様にも、おすすめのコースとなっております。こういったパンフレットを年に3、4回で発行しておりますので、まあ、ぜひ今後の旅先でですね、こういった旅にご興味があるという方は、今後も資料請求していただけたらいいなというふうに思っております。で、今回開いていただくと、ごめんなさい、イギリスの、ガーデンのツアーなんかも、特集がございますので、ぜひご覧になってみてください。ありがとうございます。もし今お手持ちにパンフレットないという方、もう少しでしたら部数ご用意しておりますので、お帰りの際に、スタッフにお声掛けいただければと思います。ではですね、そろそろ1時間が経とうとしてまいります。もう皆様にイギリスのいいところたくさんお伝えしたくて、一部早話になってしまって申し訳なかったんですけれども、この後につきましては、個別のご質問だったり、お申し込みいただいた方については、抽選だったり、もしくは今、検討されているどのコースにしようかなということを改めてちょっと話したいなという方につきましては、お申し込み手続きのお時間をお取りしたいと思います。で、この会場だと少し狭すぎますので、別室をご用意しているんですけれども、よろしければこの会場にいる間に、このご予約申し込み書に記載をしておいていただきたいと思います。まず、もうすでに本日の時点でご旅行にお申し込み済みのお客様については、一番上の欄、ご旅行はご予約済みでしょうかという青い欄に、はいと書いていただいて、代表者様のお名前と国名、イギリスであればイギリスで、お分かりになるようだったら問い合わせ番号、分からなければここは結構でございますので、こちらを書いていただければと思います。で、これなんで書いていただくかというと、抽選券になるからです。
この後、旅行券とか、そういったものが当たる抽選会ご案内いたしますけれども、ここに書いていただいた方には抽選していただくことができます。で、これからお申し込みしようと思われている方については、この青い欄ではなくて、黄色いところですね、お申し込みご希望のコース、さっきの JAL の8日間だったら Y の1100とか、ブリティッシュエアウェイズで行くコースだと Y の1101とか、そういったコース番号を書いていただいて、ご希望のご出発日ですね。出発日によってはちょっと残席が少ないとキャンセル待ちになってしまうかもしれませんけれども、ご希望の出発日書いていただき、その後必要事項、お名前とかご住所とか、そういったところを埋めていただきまして、別室でスタッフにお渡しいただければと思います。でですね、本日、すでにお申し込みいただいている方、そして本日この場でお申し込みいただいた方につきましては、抽選会がございまして、ツーリスト旅行券、こちらがやっぱり一番皆様、狙うべきところかなと思うんですけれども、実際に今までたくさんツーリスト旅行券、この場で1万円、ゲットしてお帰りいただいている方もいらっしゃいますので、ぜひぜひ、抽選していって帰っていただければなと思います。では、お時間になりましたので、全体の会としては以上とさせていただきます。本日はご多忙の中、イギリス旅行説明会をお越しいただきましてありがとうございます。ぜひ実際の皆様の目で、実際にイギリスを体験していただき、お楽しみいただければと思います。